2015年3月4日、中国の掲示板サイトに、日本人は堅苦しくて融通が効かないのに、なぜ創意工夫に優れているのか?と題するスレッドが立った。スレ主は、日本人は堅苦しくて融通が効かない。これは弱点ではないのか?他に弱点はないのか?と質問している。これに対して、中国のネットユーザーから様々なコメントが寄せられた。秩序を守らないことは、創意工夫とは全く異なる。それは堅苦しいというより、ルールや秩序をきちんと守るというのではないか。柔軟な、いわゆる賢い人の目には、堅苦しいとなってしまうのだ。日本人は自覚があり、規則を守り、道徳心がある。中国人は融通が効きすぎ。つまりただの自己中心。頑固さは極端に走りやすい。だから、ノーベル賞受賞者がたくさん誕生するし、第二次大戦も起こす。融通が効かないのは人格面であって、日本人はよく考えることができる。そして、科学技術の発展は、想像力の上に成り立つものだ。発明や想像は、ちょっとした頭の良さから来るのではなく、理論と技術の蓄積、つまらない実験の繰り返しによってもたらされるのだ。日本人の9割はバカだが、自分がバカであることを自覚していて、バカなりに自分の分を果たすべく努力し、1割の天才を支持している。中国人も9割がバカなのだが、みんな自分は天才だと思っているから困るんだよね。